どうも、仕事に行く前の夫に玄関で行ってらっしゃいって言ったら、お前のために働いてるわけじゃねえからって言われたことがある嫁です。今日はステーキ丼をしばきながら失礼します。この前、夫の近くでパートでも始めようかなって言ったら、俺の稼ぎが少ねえって言いたいのかと勘ぐってきたので、まあ多くはないよねって正直に伝えたら、お前喧嘩売ってんのかと怒ってしまいました。だからその後すぐに喧嘩は売ってないねって答えたら、じゃあ何言ってんだよてめえとさらに切れてきて、なんでだろうか。じゃあ何言ってんだよてめえって切れ方がバカすぎじゃないだろうか。てかバカだった。こいつバカだったわ。もうこいつバカすぎてもうこいつ本当にこいつ。はい。今度喧嘩売ってんのかって言われたら、次は、いやーうちでは取り扱ってないですねって残念そうに答えたらウケるかなって思ってます。おーす。というわけで今日は切れ方バカすぎ男のじゃあ何言ってんだよどうもいただきました。ごちそうさまでした。ではまた。